皆さんこんにちは、ブルートンです。今日は、音楽のね祭典であるロッキンジャパンフェスティバルの最終日に参戦してきたので、レポをしていきたいと思います。自分が参加したね8月13日は、ハロプロからね3組と鈴木愛理さんも出演するということでね、ハロータ的にはめっちゃ楽しい一日だったんだけど、台風がね近づいていたという影響もあってか、天候にはね恵まれなくて、途中ね、1時間ぐらいの休憩を挟んだりして、すっごい過酷ではあったんだけど、それもあってね、逆に個人的にはすごく思い出深い風になりましたね。なんかね、そうそうそう。結構自分がね、見たアーティストなんだけど、アンジュルムからね、モーニング娘。さんで、お昼撮って、鈴木愛理さんからね、ライブで1時間中断があって、アイナ・ジ・エンドさん見て、ワッチ、ヘイスミス、ベガス、ジュースとね、ラストのね、バンドが続くところが、マジでね、体力がもう限界に来てたような感じだったんだけど、それもあってなのかわかんないんだけど、とにかくね、自分に今回鮮烈な印象を残したのは、豪雨の中ね、とんでもないライブしたジュースだったんだけど、伝説っていう言葉をね、あんまり軽々しく使いたくはないんだけど、もう本当にね、タイムテーブル遅れたりとか、ものすごい雨が降ってたりとか、あとはね、裏かぶりがバウンディだったりとかでね、本当に伝説みたいな言葉が、結構しっくりきちゃうような、異様なね、雰囲気のライブになってるかなと思いました。なんでね、今回の感想はちょっとね、ジュース比率が高めになってます。なんかね、もうハロプロ DD なのかな俺、もしかして、ジュースオタなんじゃないかなっていうぐらい、結構ビビビッとね、結構心惹かれるものが、あるライブでした。そう、ね、なっちゃうような、迫真のパフォーマンスだったかなと思います。じゃあね、早速ちょっとどんなフェスだったか、写真なんかも交えながら、感想を言っていこうかなと思います。まずね、入り口はこんな感じ。入り口のね、みんな見たことあると思うから、分かってると思うけど、自分がね、アンジュルム始まる前に見た感じは、こんぐらいの混み具合でした。でね、入ってからね、20分ぐらいはね、やっぱグラスステージまでかかっちゃったので、時間配分若干ミスったなっていうぐらいで、アンジュルム結構ギリギリになっちゃったりして、それもね、あったんだけど、なかなか、そう、やっぱ人がね、入り口ごった返してるなと、思いました。チケットも売り切れてるので、ものすごい集客だったということですよね。はい。でね、フードコートはこんな感じですね。フェスって結構食べ物とかも美味しいイメージあると思うんだけど、いろんな食べ物あったんだけど、自分はね、エビ香る担々麺のチャーシュー卵付きにしたんだけど、めっちゃ美味しかったですね。喉乾きまくったので、ドリンク代がすごいかさんじゃうという感じだったんだけど、その他ね、こういう、みかんがたくさん乗った、かき氷かな。これをね、頼んだりもして、デザートなんかも結構いっぱいありました。路面はなんかメロンを食べてるイメージで、それもね、食べればよかったなとか、後になって思ったんだけど、そんなね、フェス飯を楽しみながらも、アンジュルムね、早速なんだけど、アンジュルムが、前説がね、渋谷陽一さんっていう主催者の方で、結構トップバッターのね、前説をやるのが恒例になってるんだけど、今回ね、やっぱりオタクがね、陽一って登場した時に叫んで、それに対してね、陽一じゃねえよみたいなことを返してたんだけど、これがね、なんかコロナ明けのコロナ明けの象徴的な掛け合いだなと結構思って、すごい楽しかった瞬間ですね。で、なんかハロプロこんな呼んで前説して、アップフロントの山崎さんからそろそろ給料もらった方がいいんじゃねえかみたいなことも言ってたんだけど、本当にテレビでめったにね、出ることがないハロプロを、こんなにね、評価して、フェスに呼んでくれるっていうのは本当に感謝だなと、改めて思いました。あとはね、水戸のフライング報道で話題となってた、ひたちなかでのね、開催についても、ちゃんとね、触れてました。はい。で、早速ね、アンジュルムの、パフォーマンスについてなんだけど、この愛のけだものっていう曲の時にね、いきなりね、外の音が無音になる瞬間があったりして、若干ね、緊張が走ったりもしたんだけど、オタクがね、大合唱して、サポートしたりとかね、
結構ね、そういう一体感、フェスならではの一体感みたいなのを感じましたね。あとはね、結構メンバーとしてなんだけど、個人的にはね、伊勢レイラさんとかね、川名さんとか、中堅どころの子が、どんどん目立ってきてるように感じたのと、あとね、圧倒的にやっぱりね、存在感を感じたのは、佐々木里香子さんとね、上国料萌さんの引っ張っていく姿勢みたいなところが、すごい良かったなと思いましたね。だからロックの祭典っていう、いかにもね、ロックの祭典というところで、かっこいい煽りとか盛り上げをね、してくれてたかなと思います。あとはね、アンジュルムの特徴なんだけど、ちゃんとね、ジャンプするところとかで、画面に表示がね、出てたりして、新規に優しいなと思いましたね。フェス慣れしてるっていうことなのかなとか、思いました。あとはね、衣装なんだけど、そうそう、このね、衣装がね、こういう、すっごいカラフルな衣装だったんだけど、アイドルっぽいね、フリフリ衣装じゃなくて、私服っぽい衣装っていうところで、これもね、アンジュルムらしいなと思ったところですね。やっぱりね、アイドルのフリフリ衣装じゃなくて、ロッキンにね、合わせてきてるなっていうのもちょっと感じたところですね。あとはね、新メンバー加入して46億年ラブやってたんだけど、とにかくね、下井谷ちゃんと後藤花ちゃんが明るい。表情が生き生きとしてて、その瞬間をね、楽しんでるっていう感じがして、個人的に最高だったなと思いました。あとね、結構なんていうのかな、もともとさ、アンジュルムって、陽のね、陰と陽で言ったら陽の雰囲気が強いグループだったと思うんだけど、この二人がね、入ることによって、これがね、さらにパワーアップしそうな予感を感じさせられるというか、今後がますます楽しみだなと、思いました。まあ、締めはね、夏将軍でタオルぶん回したりして、すごいフェスの、トップバッターとして、ふさわしいライブをしてたんじゃないかなと思いましたね。あとはこの写真を見てもわかる通り、朝一のね、グラスステージっていうので、個人的にはね、どんぐらい人来るんだろうって心配だったところもあったんだけど、ね、埋まってたということで、もうそこもね、さすがだなと思いました。続いてちょっとモーニング娘。見ていこうと思います。モーニング娘。のセットリストはね、こんな感じで、アンジュルムと違って、新メンバー参加の楽曲はなしということでね、グループごとの、戦力の違いっていうのは感じましたね。個人的には新人っていう前提がありつつの、下手くそとかね、初々しいパボが、好きだったりもするので、一曲だけでも見てみたかったなっていうのはね、ぶっちゃけあったんだけど、モーニング娘。って結構格式とかね、伝統っていうのも重んじつつ、ダンスのね、統一感っていうのもあるグループなので、しっかり準備したいっていうスタンスの現れなのかなっていうのも、思いましたね。お披露目は秋ツアーからという感じなのかなと思いました。衣装はね、そうそう、衣装なんだけど、こういうね、新衣装でやっていて、このゴリゴリのね、結構アイドル衣装だと思うんだけど、ロック側にね、合わせず、アイドルとしてのモーニング娘。でね、勝負しに来たっていう感じがね、逆にかっこいいなと、思いましたね。ここら辺もね、アンジュルムと明確にね、同じハロプロと言いつつも、全然違う方向性を示していて、結構ね、面白いなと思ったとこですね。瀬戸りもそうなんだけど、ここら辺もね、まーちゃんがいた時とは明確に違う、今のモーニング娘。っていう感じなのかなと思いました。でこの衣装の時のね、メイちゃんがね、ほんととにかくね、可愛すぎて、ほまたんとかもそうなんだけど、とにかく15期がこの衣装似合いすぎっていうので、ここもね、個人的にはすごく良かった点の一つですね。あとはね、やっぱり過去曲再収録の新アルバムが出るっていうので、瀬戸りがね、2-3バージョンっていう感じでなってたんだけど、こういう感じね。ハピ様とかラブマシーンとか、恋愛レボリューションとか、出会いとかね、2-3バージョンがいっぱいあったんだけど、意外とね、ハピ様とかも、セリフ、やっぱり福ちゃんだったりとかして、意外と振り直されてなかったりして、そうなんだとも思ったんだけど、やっぱり卒業前のね、最後のやっぱり見せ場、人気メンバーの見せ場っていうので、福ちゃんがやるようになってたのかなっていうのでね、そこら辺もモーニング娘。のスタンスみたいなのが、見えたなと思いました。あとはね、やっぱりみんな語ってるとこだけど、女と男のララバイゲームのね、小田桜さんの長いためがある部分があるんだけど、そこね、さすがの貫禄を感じましたね。
ぱりね、その他でも小田さくらさん、すごいなと、思うようなところがありましたね。でね、なんかね、後半は黄金期の曲中心なんだけど、新規に向けてね、フェスっぽい瀬取りだなと思ったんだけど、最後がね、青空がいつまでも続くような未来であれっていう曲で、これがね、本当にこの曲のタイミングで、曇り空がね、一瞬晴れたような気がして、ここもすごくエモいなと思いましたね。はい。で、続いて、自分はね、昼飯とおやつを挟んで、グラスステージからヒルサイドステージへ移動ということで、山さんもちょっと見てね、すごいね、生バンドでかっこいいなと思ったんだけど、このね、鈴木愛理さんね、やっぱりね、鈴木愛理さん、ハロプロから出ると生バンドでできるんだって、すごいちょっと思っちゃったところでもあるんだけど、生バンドでやっていて、やっぱりね、いいな、まーちゃんも、まーちゃんオタクとしてはね、まーちゃんもいつかあんな風にソロとかでやってくんねえかな、みたいな、思っちゃったりもしたんだけど、鈴木愛理さんね、やっぱすごいなと思うのが、ソロってかなり難しいと思うんだけど、本当にね、周りの人のね、がね、可愛いっていう声がね、漏れ出ちゃうぐらい、アイドルオーラがね、すごかったと思います。あとは歌唱力もめちゃくちゃ安定してるし、ソロ曲もね、レッド・ザ・ショー・ビギンっていう曲とか、初めて聞いたんだけど、すごいファンキーで、結構いい曲だなと、思いました。楽曲もね、なかなかすごく耳馴染みがいい楽曲だなと、思いましたね。あと特徴的だったのが、この瀬戸りを見てわかる通り、この後に出演するね、グループの楽曲をね、カバーするっていうような試みもやってたんだけど、そんな中でね、なんだかんだ一番盛り上がってたの、すごいサイダーだと思います。なんかね、と思っちゃったのが、本人がね、本人の楽曲を歌うことの意味とか重みみたいのが、すごくやっぱり、心を動かすっていうことにおいては大事なのかなっていうのにね、改めて、カバーを経ての初恋サイダーで気づかされたというか、自分が個人的にそういうのが多分好きなんだと思うんだけど、一番ね、グッときたのが初恋サイダーだったなと思いました。やっぱりね、歌唱力とキラキラ感、すごいなというのと、ソロでね、このヒルサイドステージに立てるっていう、本当にね、知名度とか人気とかも含めて、やっぱり稀有な存在だなと思いましたね。でその後ね、ハロプロじゃないんだけど、自分はアイナ・ジ・エンドさん見て、好きなアーティストの一人なので、すごくね、注目して見たんだけど、待機してるタイミングでね、ライブが来ちゃって、2時間中止ということで、ライブできるかなみたいな不安もあったりしつつ、雨明けにね、ライブかましてくれたんだけど、MC でね、下着もびしょびしょになっちゃったんじゃないのみたいな。私と同じだねみたいな。なんだろう。恒例というか、面白いね、MC を挟んだりして、そんなね、気の抜けたMC をしつつ、パフォーマンスはね、めちゃくちゃしっかりやってくるというところが、マジでかっこいいなと思いました。この後ろのね、ダンサーさんの、中性的なダンサーさんもいらっしゃって、その二人もね、めっちゃかっこよかった。ちょっと防具ダンスみたいなダンスを踊ってて、めっちゃかっこよかったんだけど、一人もね、ビッシュ時代の曲がなくて、鈴木愛理さんと比べると、すごく逆に言うと潔い、ソロに、特化した、なんていうのかな、悟りで攻めてきたっていう感じなんだけど、やっぱりね、すごい歌手だなって改めて思いましたね。新しい試みでね、映画の新曲をね、弾き語りで披露したりしたんだけど、歌声でね、自分は本当に涙が流れそうになったというか、歌声でこんなに心を動かせるんだっていうね、そんなね、素敵な、鈴木愛理さんからのアイナ・ジ・エンドっていうね、ソロ歌手が続いて、両方とも生バンドだしね、本当に楽しい、ライブが続いたなと思いました。結構曲もね、めっちゃいいんだよね。なんで、まだ見たことないハロータの人とかも、アイナ・ジ・エンドは今後ね、結構注目なんでおすすめです。もう知ってる人いっぱいいると思うけど、ソロもすごく良かったなという感想ですね。で、そこからね、自分はワッチとヘイスミスと、ベガス見て、
そこもね、ほんと盛り上がったんで、なんか一個一個語っていきたいところではあるんだけど、もう本当にね、長くなっちゃうので、今回ちょっとこう、レポでは割愛させてもらって、ちょっと次のジュースから、ちょっとね、内容を伝えていこうかなと思うんだけど、まずね、ジュースは、1時間開演が遅れたというところと、始まる前からね、めちゃくちゃ雨が降ってて、でね、裏かぶりがバウンディになってるっていうのもあって、なんかね、もう周りで若干こうざわついてたところがありました。自分は柵の最前にいたんだけど、なんかね、いや、まさか中止になんねえよなとかね、あとはね、帰っちゃったハロー歌いるらしいよとかね、なんかこう終電の関係で。でね、あとはね、こう、ジュースの5分後にバウンディ始まるはずだったのに、遅延でバウンディ先に始まっちゃったらしいぞみたいな。ちゃんとこう埋まるのかみたいな。結構こう不安みたいな、声とかも、なんかざわつきで出てきてたりして、メンバーもね、そういうのあったんじゃないかなって個人的には思ったんだけど、このタイミングでね、ステージの裏から、練習の声が響いてきて、そこもなんかこう、なんていうの、こんな直前までやるんだみたいな。こう自分に言い聞かせるような、歌声っていう感じだったんだけど、それも受けて、結構こう徐々にね、会場全体がね、こう、二つを飲んで見守るみたいな雰囲気になってました。この写真見てわかる通りね、なんかこう、この前のが最前エリアなんだけど、最前エリアの人たちがね、覚悟みたいなこう、雰囲気を漂わせてたりして、なんかね、ここもすごいこう、異様な空気だったんだけど、思ったのがね、男女比に関しては、こう男6、女性4ぐらいで、結構ね、女性ファンが本当に増えてるなっていうのも、なんかこう感じたところね。でね、ここ日が暮れて、こうちょっと暗くなった景色の中でね、すごい雨の中で、ぼやがね、こうライトが、ぼやがかかってきて、それもね、こう、演出みたいな感じですごいこう綺麗に見えたんだけど、ここでね、スタッフが登場して、一瞬ね、自分的に、あれこれ、やばい。アイナ・ジ・エンドと同じように中止のアナウンス来るみたいな。ちょっとね、そんな空気が走ったんだけど、ここでね、ツイってマイクチェックが始まって、もうそれに対してね、こうオタクがね、ジュースっていうね、視聴が始まって、もうね、なんかね、絶対に中止なんかすんじゃねえぞみたいな、多分そういうこう思いが込められてのコールだったと思うんだけど、なんかね、後々、こう、ウェムのこう、なんだろう、ブログ見たりしたら、そのコールも聞こえてて心強かったよみたいなね、コメントも、あったりして、なんかすごくこう、会場全体が一体感に包まれてたんだけど、そこからね、登場ということで、もうね、オタクもね、この時間帯になると、ヘクソになってて、コールもかなり大きくなっててっていうのでね、ここもすごい良かったなと思いますね。で、あとはね、衣装なんだけど、これね、中年イベで一回お披露目してるんだけど、めっちゃ好評でね、前回、TIFF の時に、どの衣装がいいか、こう、アンケートを取ってた時も、黒い衣装か紫衣装かの二択っていうので、なんでメンカラ衣装ないんだみたいな、こう、結構怒ってるオタクの人とかもいたぐらい、この衣装をね、待ち望んでる人がいっぱいいたっていうことだと思うんだけど、そうそう、結構ね、ジュースは、メンカラ風で全然メンカラじゃない、ね、なんかこう、衣装が多いっていうのもあって、今回ね、メンカラでこう、ちゃんとね、こう、フェスでこうアピールできる衣装っていうのもすごい良かったかなと思いました。あとね、なんか個人的になんだけど、このね、石山さくらちゃんをこうパンツスタイルにしてたりとか、あとなんかこう、井上玲さんがね、こう、白鳥みたいになってたりとか、すごいね、個人でなんかこう、デザインが全然違うっていうところのこうセンスっていうのも、すごいいいし、このね、キラキラしたね、こう、特に上村あかりさんのスカートとかそうなんだけど、これがね、夜のステージにめちゃめちゃ映えてましたね。なんかね、こう、そういうところで、なんか、美少女戦士の、みたいなちょっとね、某美少女戦士みたいな感じにこう見えたりもしました。そういう意味でもね、出だしからこう、オタク的にはめっちゃ上がってたんだけど、ここでね、ライブ始まって、序盤のちょっと短い MC でね、レイレイが、雨降ってるとかね、で、オタクが、降ってるとか降ってないとか言ってて、雨なんかに負けないよねみたいなこと言ってて、で、オタクが、イエーって言っててで、それに対して、
雨も楽しめますかみたいなこと言ってて。でイエーって言ってたんだけど、なんかね、その瞬間にしかこう味わえないっていうね、ライブ感あふれるこう、煽りがあったので、もうね、すんごい雨だったんだけど、めちゃくちゃね、こう、大雨が、ウォーターキャノンみたいな、こう演出みたいにね、こう感じてくるような、こう、瞬間だったと思います。なんかね、この MC でこう、オタクのギアがね、こう、もう一個上がったみたいになってて、本当にね、こう、忘れんなアンブレラみたいな、なんかこう、感じ。拳のね、時のこう、伝説ライブするぞっていう、こう、意気込みをこうしてたと思うんだけど、拳のラストライブで。なんかそのね、こう、意気込みみたいなのを、今回のライブでも、すごく感じたなって思いました。瀬戸りで言うとね、今回は、こんな感じで、ほぼ MC なしで、新メンバーのね、みふちゃんの紹介もじっくりなしで、みふちゃんフルパフォーマンス参加で、30分で7曲っていうね、もうめちゃくちゃ詰め込んだ、今のジュースジュースを見せつけるぞっていうような、結構潔い構成かなと思ったんだけど、これもまたかっこよかったと思います。やっぱりね、直前でTIFF に参加してたのもあって、フェスなんで、結構同じような瀬戸りで来るかなって予測してたんだけど、まさかね、ババブーンから来るっていうので、もうね、結構こうギターのカッティングとかがかっこいい曲で、攻めてきたのかなって思いましたね。あとはね、結構こう、ファンキーフラッシュなんだけど、上村あかりさんのね、歌声が、マジでね、ここ最近、本当に素晴らしくて、音源で聞くよりもね、ノリがいいし、なんかこう、薄暗くなった会場の中でね、こう衣装が輝いてるっていうので、なんかね、こう熱帯夜に見るこう夢みたいなね、なんかこう、ほんと不思議な光景でしたね。なんかこう、アイドルソングだとこうありえないような、繰り返しが多いような、こう、ファンキー構成な曲だと思うんだけど、それをね、見せきれるこう実力がこう今のジュースにはあるんだなと、改めて思いましたね。なんかこう、10年間活動する中で、マジでね、ここ一番、多分ね、上村あかりさん的には過去一番いい状況にあるなと、本当に思いました。でも本当一人一人コメントしてるとこうキリがないんだけど、工藤ゆめさんのね、叫びもめちゃくちゃ良くて、井上玲さんのね、ボイパも、もうとにかく体に響くしね。あと、フィエスタのこうダンバラルルさんの歌声もめちゃくちゃいいしで、本当に全員が全員タレンテッドなグループだなと思ったし、ユニゾンのね、こう圧と勢いも本当にすごかったし、なんかね、こう、メンバーがね、このロッキンっていうステージに来れたっていうことに感謝する様子をね、ここまで来れたのよっていう歌詞に、乗せてこう歌うところがあるんだけど、そこもめちゃくちゃエモかったし、なんかね、こうメンバーがこう脱退したりとか、集客がこう辛い時期とかをね、経験してたからこそだと思うんだけど、本当にこう気持ちがこもってたライブだったと思います。っていうのでね、なんかね、終わった後に、すごいもの見たぞみたいな感覚が、こう自分の中に残った感じですね。なんかこう、本当に伝説のライブって言ってもこう言い過ぎじゃないような、こう、本当特別な体験だったなと思うし、メンバーもね、本当出場ができたことの感謝とか喜びとか、あとね、次が出場できるようにっていうのをね、願いを込めてだと思うんだけど、本当に持てる力をこう余すことなく出そうっていうね、意気込みっていうのが、本当危機迫るようなものを感じましたね。あとはね、こう、万全じゃないとはいえ、全員でできたっていうのも本当に良かったかなと思います。最後はね、ジュース最高、ジュース最高のコールで締めるというところで、もうね、オタクがこう、ジュース最高って言い出した時に、いや、言いたくなる気持ちわかるわって言って思いましたね。っていうのでね、なんかね、もう本当にライブが良すぎて、もうね、その感動をね、他の、こうなんだろう、パフォとかで上書きしたくないのがあったので、本当夜遊びめっちゃ見たかったんだけど、もう帰ろうっていうので、この日ね、帰っちゃいました。いや、本当にね、いろんなこう、アイドルとかバンドとか、応援してるアカウントなので、あんまりこう、特定のグループのことを言うっていうね、つもりはこう本当になかったんだけど、今回のね、もうパフォーマンスもそうだし、TIFF もそうだし、最近のね、ジュース、やばすぎるので、まあね、ちょっとでもその魅力が伝わればいいなっていうので、まあね、ちょっとそう動画にしたりも
してるんだけど、本当フェスだと時間30分で短すぎるので、ぜひね、単独も、チケット取れる人はチケット取りましょう。というところで、今回の感想なんだけど、本当にね、コンディションとしては、自分の体験史上最低のフェスだったんだけど、思い出とかね、感動って意味では、本当に過去最高クラスのフェスでしたね。雨に歌えばっていうミュージカルを去年見たんだけど、そのね、雨に歌えばの、アダム・クーパーって人がね、主演で雨の中歌ったりしてたんだけど、本当にね、雨の中飛び跳ねる人の気持ちがわかるわってぐらい楽しいライブでした。あとは今後につなげるために、フェス見た人はちゃんとね、ロッキンのアンケートにも回答してほしいなと思ったんだけど、本当ね、最近のハロプロは音楽番組全然出ないけど、フェスの扱いはめっちゃいいし、本当ちゃんとね、正当に評価してくれる人は評価してくれるかなと思ってね、本当に誇らしい気持ちで帰りました。ということで今回はロッキン2023年の、ライブの感想を言っていきました。今後もね、フェスの感想とかライブの感想を上げていこうと思うので、ぜひね、客の人とかね、今後の感想気になる人はチャンネル登録と高評価もしていただければなと思います。今回はこんなところで、ブルートンでした。バイバーイ。